日産、EV に全力注いだら価格競争に勝てず、慌ててハイブリッド車を開発へ。ゆっくり霊夢ちゃんと。解説役のゆっくり魔理沙だ。どうやら日産は EV 事業があまりうまくいかず、ハイブリッドの方がやっぱいいじゃんということに。作らないわけではないけど、現在のテスラやバイブの二強体制に割って入るのがなかなか難しいって感じね。日産に限らず、EV の分野でこの二強に割って入れる企業はそうそうないんだけどな。てなわけで今回は、ついに日産 EV 全力でも勝てず、最大の敗因は HV の開発をおろそかに。中国で460億円激減で崩壊かゆっくり解説を紹介するぜ。それじゃあ早速、ゆっくりしていってね。EV 関係で勝負に勝つのに重要なのは中国市場。最大規模の EV 市場で存在感を見せられないようでは、この界隈で息抜くのは辛い。つまり、日産はその中国市場で爪痕を残せていないと。まあ今回の話はざっくりそんな話だが、結論から言うとハイブリッドを切ったのが日産の敗因の一つでもある。あれ、でも中国市場だと EV、という壁部になるのか、そっちの方がメインになるんじゃないかしら？そこら辺も一緒に説明するので聞いてほしい。まず日産自動車の成績を見ていくと、2023年3月期連結決算における、新会社株主に帰属する当期純利益は、前期比 28.1% 減の2219億円。2023年4月から9月期の連結決算における純利益は、前年同期比 4.6 倍の2962億1000万円という結果となった。2024年3月期の連結純利益は、前期比 76% 増の3900億円になると、予想され、円安や車種構成改善が純利益を押し上げる好結果となる。一方、世界販売を支える中国事業は日本勢の中でも苦境が鮮明とのこと。24年後半に中国向けの EV 投入を急ぐが、激変する市場に対応できるかは不透明な状況となっている。日産に限ったことではないけど、同じジャパンチームで言えばホンダとかも懸念材料が多すぎるわよね。マルチパスウェイ戦略をできない企業はちょっと怖いよな。日産は日本や北米、欧州では販売増を確保し、日産の24年3月期は売上高が 23% 増の13兆円、営業利益は 64% 増の6200億円とそれぞれ予想を引き上げた。増収と円安効果もあり、純利益は従来予想から500億円上振れする見通しなのだが一方で、前期23年3月期では世界販売の3割と最多を占め、日産にとって屋台骨だった中国事業は販売台数の減少が著しい。そんな中、日産の内田社長兼最高経営責任者 CEO は、2023年11月9日のオンライン決算会見で次のように危機感をあらわにした。中国市場は喫緊の課題だ。厳しい状況は変わらない。上期の中国販売は35万9千台と前年同期比で 24% 減っており、通期では、2割減の80万台を見込み、今や世界販売台数を引き下げる存在となっている。というか、今から中国市場の攻略の方法が全然わからん。こんなクソゲー市場で勝ち抜くのは無理なのではって思うし、リスクでしかなさそう。日産も中国での収益は黒字だったが、そんなこんなで赤字転落寸前。現地合弁と 50% ずつ出資する中国の利益は、持ち分法適用のため連結売上高や営業利益には反映されていない。日産は中国事業の具体的な利益額を開示していないため、中国での収益の半分を業績に。反映させた非連結ベースの営業利益から試算すると、上期の日産の中国事業の収益は、約80億円と見られ、560億円超だった前年同期と比べて激減しているのがわかる。試算だから正確ではないでしょうけど、前年対比で 20% 割ってて草、減り方がえぐい。それだけ今の中国市場は魔境ってことだろうな。電池ブランドによる新エネルギー車への転換が急速に進む中、電動化で遅れ気味の日系メーカーが苦境に立たされているのが現実。新興勢を中心に競争が激化し、日産によると中国では直近3ヶ月で国内外メーカーが70近い新型車を投入したという。日本だけじゃなく、海外のメーカー特にドイツメーカーも中国市場を攻めあぐねてる感じだものね。でも、日本メーカーで言うと、他も販売台数前年対比とかで下げてるのでしょう。まあ、霊夢の言う通り他の日本メーカーも下げてはいる。しかし、苦戦する日本勢の中でも、日産の減少幅は突出しているんだ。調査会社マークラインズによると、日産の今年1月から9月の中国での新車販売台数は前年同期比で 26% 減った。ホンダは同 21% 減、トヨタ自動車は同 4% 減に踏みとどまる。ハイブリッド車が堅調なトヨタは、中国での販売網や営業力が強い点が下支えしているようだ。あの迷走中のホンダさんに負けてる。
と？さらに足元でも明暗が分かれる。ホンダは9月下旬から10月上旬の中国の国慶節建国記念日に伴う連休に実施した値引きなどの反則活動が走行し、10月の中国新車販売は前年同月に比べて 23% 増えた。ホンダ、トヨタは2ヶ月連続増に転じており、5ヶ月連続で減少が続く日産の厳しさが鮮明になっているようだ。大変失礼な言い方かもしれないけど、こういう分野ではホンダより、日産の方が強みがあると思ってたけど、そうでもなかったのか？みずほ銀行ビジネスソリューション部の主任研究員によると、中国合弁会社の東風日産はセダンシルフと、多目的スポーツ車 SUV エクストレイルが売り上げの大半を占め、エクストレイルの新型車が伸びないという戦略ミスもあった。売れ筋車種の数が限られる中、エンジン車の価格競争に太刀打ちできていない。と分析している。日産の世界戦略 EV である SUV、アリアは中国で値下げに踏み切った。ものの、価格競争が激しい現地では差別化につながっていないのが現状だ。おや、どっかで似たような話を聞いたような。そうだ、テスラが値下げ勝負に出たやつと似てる。その結果テスラは四半期収益報告において、収益が251億7000万ドル約3兆7200億円で、予想されていた258億7000万ドル約3兆8200億円を下回り株が大暴落したけどな。その値下げがアリ地獄の始まりで、日産は世界戦略 EV、アリアを中国投入するが、値下げ競争に巻き込まれてしまった。中国では1月から9月の新エネルギー車の新車販売台数だけで627万台と、すでに日本の年間の新車販売約430万台を上回る規模に育っている。日本車の EV 出遅れが中国市場の苦戦要因とされてきたが、より詳細に見るともう一つの面も浮かんでくる。それが、プラグインハイブリッド車の投入遅れだ。中国新エネ車の新車販売のうち、PHV のシェアは3割を占めており、必ずしも EV 一辺倒になっていない。電動モーターとエンジンを組み合わせた PHV は充電も給油もできるため、EV の、航続距離に対する不安を解消する車種として中国で人気が伸びている。つまり日産はこのプラグインハイブリッドの開発に遅れていると。現地メーカーも PHV に力を入れてる中で、投入しないわけにはいかないだろう。中国 EV 大手のバイブは22年の販売台数の180万台のうち、約半数が PHV。バイブはガソリン車並みに価格を抑えた PHV を売ることで、日欧米メーカーのシェアを奪ってきたわけだ。PHV は本来、三菱自動車の SUV、アウトランダーを筆頭に日本メーカーも先行していた分野だ。三菱自は中国での販売不振による生産停止が続き、10月に中国生産から撤退すると発表した。三菱自が22年に投入したアウトランダーが PHV でなく、ガソリンタイプだったのが戦略ミスだった。と関係者は指摘してるくらいだ。三菱さん、どうして PHEV じゃなかったの？日本車が中国で不振である背景には、EV 戦略だけではなく、市場変化に、対するきめ細かい戦略や投入スピードが欠けていた点にあることは明白。日産は中国で巻き返しを急ぐため、去年の11月9日には、26年までに、中国で日産ブランドの新エネ車4車種を新たに導入する強化策を発表。このうち日産初となる PHV モデルも含む。と日産の内田社長は強調し、中国の消費者ニーズに合うように全て現地開発する。さらに、投入済みの2車種を含め、現地合弁と展開する。中国専用ブランド、ベヌーシアでも6車種を展開すると発言。内田社長は中国事業について、過去には120万から130万台を販売していた。工場の稼働率低下に対して固定費削減などで手を打っていきたい。と構造改革に踏み切る可能性も示した。おいおい、日産さんよ、それで間に合うのかしら？間に合うもなんもどんなに早くても日産の4車種のうち、第1弾の EV は24年下期になる見通しだ。だが、中国の EV 市場はすでに過当競争に陥り、現地の新興 EV メーカーも人員削減や撤退を余儀なくされている状況。激変する環境の中で、1年後に競争力のある EV を出せるかは未知数だ。中国事業は製品戦略の修正に加え、抜本的な改革も急務になりそうなのは誰の目から見ても明らかだろう。不安しかねえわ日産。もちろん今の日産に対して不安に思ってる日本人は多いのは事実だな。現に今回の件は5チャンネルにすれを立てられるほどで、これからどのような不安を抱えてるのか見ていこう。ということは消費者が安い EV よりも高い HV を選ばなければ日産は、潰れる運命ってことになるじゃないか。企業の戦略としてヤバいのでは？そもそもエンジンで駆動できない E パワーをハイブリッド車扱いするのが間違い。欧州市場ばかり見て電力インフラの整わない国を無視した付けが回ったな。
e-Power はシリーズハイブリッドだというだけで、ハイブリッド車はすでにあるんだけどな。パラレルハイブリッドとの違いを顧客は理解できないだろうとバカにして、カタクナにハイブリッドではないと言い張って、さらには EV だとまで言うから悪い。日産って自動運転詐欺もだけど広報が誇張表現で客を勘違いさせる手法使いまくるからな。CM で、デュエインとか効果音つけてるの見るたびに、技術の日産って言葉が頭に浮かぶ。あそこの文系は免許なし者に興味なしでも英語話せて MBA 持ってたら OK だしね。いいパワー車にコンセント充電機能付けるだけで実質 PHV になって便利そうなのになんでしないんだろうとは思ってた。1500W コンセントもないし、なんか中途半端なんだよな。理由は電池が大きくないから充電する意味がない。発電と回生ですぐに電池残量が満タンになるから PHV 向きじゃない。バッテリー容量が小さすぎて実質 PHV と言えるようなもんにはならない。やるなら車体の設計から変えないと。トヨタが HV にコンセントつけてるのは、モーターのみで数キロ走れる程度の、電池が乗ってるから。HV にコンセントなんかついてないが、もしかして 1500W の出力の話してんのか？オプションだけど AC1500W のコンセントあるからそれのことだろうな。電動車とは言っても、電気自動車とは一言も言ってないぞ。ハイブリッドならなおさら勝てないじゃん。トヨタが賢いのは中国市場にあんまり軸足置いてないってこと。この辺がフォルクスワーゲンとかホンダとか日産と違う。いやもう客の心は離れてるし、中国ひいきだし、かつての不要グループの日産じゃねえから、トヨタ同様に腐ったみかんしかいないから選択肢にない。欧州も無理やり、中国車を締め出してるから、EV が終わる日も近いな。トヨタの次ポジションは完全に失ったな日産ちゃん。本命は水素だけどな。この前 NHK で欧米が日本に先駆けて水素自動車の開発を進めていますとか言ってたな。ぶっちゃけ欧米ってそういう基礎的な技術に金かけないのにな。バッテリーだって自分等で問題解決せずよそが作ったもの買うだけだし。欲しい車が全くないのが一番の問題。でも電動の中ではリーフが一番だと思うけどな。日本で開発してテスト、販売整備データを持つ日本車クオリティ。いや日産クオリティか。それでもアメ車とかドイツ車よりは日本の式強く安定してると思う。コンセプトカーの L ブランド今出せる技術で市販しろよ。日産のホームページ見ろよ。売ってる車の少なさに唖然とするぜ。ノート、GTR、フェアレディ Z、セレナくらいしか思いつかんもん。スカイラインもあるよ。車種の選択肢がほとんどないものな。いいパワーを進化しか選択肢がない。ノートが最後の希望だもんで、キューブとか売れそうなのもあったのに、Z とか無駄なことに開発費回してしまったばかりに。オプションが豊富なのはノートしかない。もうダメ。ホームページ見たら、OEM の K とかあるし、マジ売るものないな。近くの DR の売り場が一番いいとこ分取ってるし、マジフランスの筒だわ日産。フェアレディ Z とか GTR は買いたくても買えない人が多いんだろ。変なの。近い将来、日本国内で走ってる自家用車がマツダ、スズキ、三菱くらいになりそうだよな。わら。日産経営者がアホなだけ。ゴーンが車種やプラットフォームの切り捨てをしたせいだよ。やっちゃったぜ、日産。屋台の発電機方式のあれはハイブリッドじゃないのか。あれにブレーキ回生つければ効率は良いんじゃないの。中国の EV は売上不振で地獄の値下げ競争に突入してるから日本の EV なんて入り込む余地はないんよ。これ幸いと中国から撤退しようぜ。中国でいくら売れても儲けても日本に利益を持ってこれないのだから無意味。EV 充電インフラがこの先増えてもずっと不便を我慢するのが、なんかの主要なのか？ってくらいアホ。電費も燃費に比べて悪いし。そもそも重いものを遠くに運ぶための車に、重いバッテリーを山ほど積みっぱなしなんて、単にバカ。即完売するんだから GTR をもっと売ればよくない？日産で欲しい車がないんだわ。自分とこでもことかデイズとか K 売って、キューブとマーチ売れなくなった経緯もあるのかね。そこは栄養も悪いところだね。Z とかマイナーチェンジなのにフルモデルチェンジっぽく見せて、値上げだけはきっちり行うとかやることせこいんだよ。しかも誰が GO 出した。ってぐらいエクステリアひどいし。GTR もだがフルモデルチェンジするほどの体力ないのか、売れてるうちはマイチェンでお茶濁して売り続ける気なのか、志が低すぎる。技術の日産わら、はどこ行った？安く水素作れるように研究しとけ車以外にも使えるから。水素使わない燃料電池車あるはずなので水素不要。現行 EV は欠陥の塊でそのほとんどはバッテリーに起因している。バッテリー革命が起きるまでは研究はいいけど製品として売るなと。でもユーザーに全国で不具合出させてデータ取ってるのは強いよ。車部分は長年積み重ねてきた実績があるから、アメ車と比べてもクオリティの差は歴然。見た目もクソダサなんだよな。セレナとかほんとダサい。ぶっちゃけ今の新型セレナクソダサいよな。
あれなら2つ前の方の方がいい。1つ前はグリル編やし。日立の店でテレビを買うならソニーに行ってと言われた感じ。バカなんだから黙ってトヨタの真似しとけよ。開発費あるの？古臭い車ばかり売ってないか？全部フランス政府トルノーに集中されてるぞ。でも昔の方のプリウスはすぐに去りがちだけど、リーフミサイルって聞いたことないよな。技術のおっさん。誰も乗ってないからだよ。超絶不人気車リーフ草。皆まで言わせるな。Eパワーにビビるよタオタ。お笑い100年前技術のAパワー。そう、最近トヨタハイブリッドとの燃費比較のことは一切言わなくなったね。なんで？たった3年で販売終了に追い込まれたベブ。本題の悪口はやめたげてよ。お前らも路上で見たことないだろ。クラリティも一般販売しないまま製造中止に追い込まれたし、インサイトは毎回毎回プリウスに完封されてしまう。ホンダ販売終了してたのか。まあ辻褄合わせだけで売る気ゼロのゴミだったしな。親会社はちゃんとフルハイブリッド作ってるのに、Eパワーしか作れないってどうなの？え、日産ってトヨタの TAKS も含めた全てハイブリッドを発売経験のあるんじゃね？トヨタホンダが HV やり始めた頃にゴーンが来たからな。日産もティーノで試験販売まではやってたが奴が潰した。欧州人は高速走行苦手で迂回技術的なハイブリッドが嫌いみたいだ。むしろゴーンは HV 推進してたんだけどね。技術力がないからEパワー止まりだったけど。そもそもホンダは HV もやらかしてるからエンジン車しかダメだが、エンジンにも魅力ゼロだしな。日産の車は下取り価格が壊滅してるから、余計に買われないよな。車に詳しい人ほど手を出さない。ダイハツ製の車両よりはるかにマシ。やっちゃった日産。やりすぎたダイハツ。技術の日産の頃の技術者はほぼ定年でいなくなってるしな。またゴーンに戻ってきてもらえば？ゴーンは最後にルノーに日産自体を売りつけようとしたから。追い出されたんだからゴーンが戻っても日産がなくなる未来しかない。全てが迷走中だよな。技術面も営業面もとっちらかってる印象。何でもかんでも捨てていったら売るものがなくなった状況だもんな。おかしなデザインもなんとかしろよ。ルノーに泣きついてハイブリッドシステム譲ってもらえよ。あれはいい。トヨタの HV より良いかもしれん。少し前からEパワーを今のガソリン車並みにコスト下げて売るとは言ってた。ごめんなさいして、またゴーンに来てもらったらいいのに。逮捕できるな。マツダのススカイアクティブディーゼルも、フォルクスワーゲンの毒ガスディーゼルも、結局詐欺エンジンだったしな。わら、他メーカーのエンジンにしとけってことだな。マツダのは違うよ。欧州の尿素触媒使ったなんちゃってクリーンディーゼルじゃなくて超低圧縮技術で NOX 減らしてる。だから詐欺なんて言われたことないし、年々進化してるから今後も売る。フォルクスワーゲンのディーゼル問題はバカで無能の政治屋が一番悪いんだけどな。嘘をついたメーカーは当然悪いが、触媒を20年交換なしでも出せろと完全に不可能なことを言って、それができなきゃ EU で走らせないって言ったんだってよ。今の EV もアホな政治屋のせいでメーカー大損害になってるわけで、当然ダイハツじゃないけど不正が出てくるわな。100年後でも不可能なことを平然と今すぐやれと言ってくる文系無能バカ政治屋にはほとほと参るわな。日本もバカでアホの無能岸田のせいでこんな風になってるんだからやってられんよ。欧州なんて2017のプリウスの HV 関連の特許切れと同時にディーゼル止め始めたんだから丸ごとクソだろうに。日産ってもう小手先の技術ばっかりって感じよね。セレナは基本構造ずっと変わってないし、まあそれはそれで故障率低下やメンテ性向上につながればいいんだけどさ。日産がリストラやった時期も最悪だったな。優秀な技術者もいたのに逃げられて、若手に技術の継承がうまくいかなかった。その中にはハイブリッドの技術も含まれてた。ゴーンにやられたんだな。でも具体的にEパワーの悪いとこ言えないんでしょ。高速道路の燃費が一時騒がれたけど 18km くらい走るしな。うん、それは微妙だな。ごめん、車はセレナね。なかなかいいな。ただ大きいのはマツダがディーゼルミニバン出してくれるのが最適解なんだけどな。会社の車 EV だけど、マジ冬持たないぞ。バカなのは EV 推進派じゃね。技術の日産。技術のダイハツ。欧州も続々電気自動車全振りからハイブリッドに方向転換してるからな。品だけ国策で金ばらまいて電気自動車中国メーカーのイメージ作りに必死だけど、中国市場なんてトップダウンでいくらでも弾き出されるんだから勝手にやらせとけばいいのに。EV シフトの目標割合を下方修正しただけじゃね。方向転換はしたっけ？やっぱりホンダが一番良いけど全部 EV にするとか、アホ丸出しになったし、マツダかスズキくらいしか買える車なくなってきたな。ホンダが一番いい要素って何があった？ミニバン専門から、ゴミ HV、軽専門とここ20年でホンダ選ぶ要素ゼロなんだけど。ま、Eパワー乗ったら、もうトヨタの THS なんかトロくて乗れないわ。セレナのEパワーは特に素晴らしい。
日産みたいにファミリーワゴンも SUV もシリーズ式の方が潔いな。トヨタは 2500cc にも HV だけど、それならヒハイブリのエンジンにするわ。開発費は、よ、車が全然売れないの。トヨタみたいなハイブリッド車が欲しいよ。開発、そんな世紀の発明品なんて無理に決まってるでしょ。よ、なんかそこの隅っこ、部活、手弁当でエンジン発電の電気では走らせてるじゃん。それうろ、開発、マジで ?W、よ、今日から君がいいパワーだ。量子ハイブリッド車として売り出すぞ。かん。桜は売れていると言えるのかな。補助金と適切があるうちが花かな。乗ってるの見ると下取りとか考える必要もないジジババばっかだし、時代のあだばなで終わるのが見えてる。下取りとか考えて車買うとかアホ臭いと思わんの？だからお前はダメなんだよ。皆さんはこの日産の未来についてどう思いますか？ぜひ、コメントでみんなと盛り上がってみてください。ってことで今回の動画は以上。また次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴、ありがとうございました。